過激でわからないままは知らせた深い思考の連続。人間の生み出す非感性は醜くボングだ。人間というより修具が嫌いなのか。人生の放棄、世界の放棄、逃亡劇であった。逃亡劇は見事失敗し、逃亡できぬままボングとなり果てたのだ。お前たちが俺を無視するから花が嫌いだった。いつか枯れるその運命が自分と重なって不快だった。死ぬことよりも枯れてゆくことが幼い時より怖かった。だから絶頂で死のうと決めていた。ガラスの奥で季節だけが燃えていた。美しいものほど私を責めるように咲いていた。死ぬ間際に窓際に猫が鳴いていた。その声が心地よかった。お父さんとお母さんが嫌いで大好きだった。ごめんねとは言わないよ。それでも私は生まれてきたくなんてなかったな。俺は一人の女の子も救えなかった。怖がらなくてもいいわよ。私は知りたいだけ。ここでは思わず笑みがこぼれてきた。私にそっくりね。私は宇宙へ行きたかった。地球とは違う遠いところ。そこで死のうと思った。ある日火星で私は求婚された。ごめんなさい。火星からの帰り道で宇宙船から飛び出した。いいのよ、あなたは悪くないわ。私はもともと死にたかったのよ。脳の回線が変容するとき一度人は死ぬのだろうと思う。頭の中で起こっていることと世界は一致しない。ねえ聞こえる？虚空の底でまだ誰かが私の名前を呼んでいる。壊れた星のかけらみたいに私たちは互いの痛みで光っていた。生まれたくなかった命がそれでも誰かを抱きしめようとして届かなかった手だけが夜の中で白く残った。私は虚空に向かって話しかけた。犬がポカンとした表情でこちらを見つめていた。犬ちゃんかわいいよ、いい子だよと言って私は犬を触った。他者の和解は喜びである。本当に息をしてないよ。まさかママがやったの？ねえねえってば嘘でしょママ。父さん父さん僕だよ僕なんだよ。私は涙を流し父さんにしがみついた。しつこいな。父さんは私を何度も銃で撃ちました。私は血をまき散らして幸せだった家族を赤く染め上げました。赤は愛の色だったのか、それとも帰れない家の夕焼けだったのか。渡らないまま私は泣いていた。父さん私はそう言って父さんの心臓を食べていました。あなた死なないで。あなたごめんなさい。僕は泣きじゃくりました。美味しいお父さんの肉体が美味しいお母さん。ごめんなさい母さん。お父さんを食べてしまってごめんなさい。いいんだよあんたが生きててくれてよかった。ごめんな撃っちまって。俺は父親失格だな。俺はもう死ぬ母さんのことを頼んだぞ。なあお前の父さんを食べてしまってごめんな。いいよもう済んだこと。